皆さんどうも、ごきげんよう。ローハでございます。はい、今回はね、北関東に行きました。はい、皆さんね、都道府県魅力団ランキング、最下位の方、何県が集まってると思いますか？そう、北関東3県、群馬県、栃木県、茨城県。今回はね、まあ栃木県の野木町に来ました。はい、野木町というのはなんかひまわり畑があるんですよ。はい、ただ今11月過ぎてるんで、まあ旬ではないんで、ちょっと別のところ行ってるんですけど、はい。で、なぜね、こういう企画を出そうかなと思ったんですけど、思った理由はね、北関東って基本的に魅力度がね、まあちょっと失礼ながらも最下位の方じゃないですか。でもこの僕の YouTube を通して北関東の魅力をね、発信していけばね、注目度とかより集められると思うんですよ。北関東はこういうものがなんか名産物ですよとかさ、北関東にはこういう面白い穴場スポットがありますよとかね、北関東すごいなんか物価が安いし、都心へのアクセスも案外良かったりするから、こういう立地とかも結構ね、便利な場所だよみたいな感じで、まあそういう感じで発信したいなって思います。はい、まあ一応ね、とあるね、屋敷跡に今向かってるんですけど、はい、全然なんかあんまり Google の情報とかも載ってなかったんで、あの針ヶ谷市屋敷跡、はい、あんまり情報とか載ってなかったんですけど、実際ね、この目で見ればね、魅力というものはね、あの伝わると思うんだよ。すげえな、日差しがなんかバリバリ強いな。すごいわ、マジで暑い。今革ジャン着てんだけど、革ジャン着て この中にちょっと薄手のあのシャツ着てるんだけど、暑い。うん、どの辺だろうな。とあるね、まあ穴場スポットがあの野木町にあるということで今向かってるんですけど、うん、多分その前にね、なんであの自分の声がちょっと枯れてんのかっていうとね、昨日ねカラオケですごい熱唱したんだよね。そうだから結構枯れてるんですよね。だからなんか何言ってるか分かんないとかさ、ちょっと聞き取りづらいなって思うところがあったら本当に申し訳ないです。はい、まあそこのところはご了承ください。どの辺だろうな。なんかあの雑木林のちょっと道みたいのがあるんだけど、多分あの中にあるんじゃないかなと思います。はい、そもそも針ヶ谷市って誰やねんみたいな。うん、俺 Google マップ見てなんかちょっと気になるスポットあったんでね、そう、そこにまあ訪れることになったんだけど、詳細は全くわかんないですね。だからもう自分でその生で見てどういう風に実感できるかっていう、まあそういう感想もね、あの後に伸びようかなって思いますので、よろしくお願いします。この中だね。うん、ヘビ、そうだな、ヘビまだ冬眠してないと思うんだよな。おー、すげえなー。ちょっとなんか青葉が若干黄ばんだりとかちょっとしてますね。でも意外となんか紅葉の時期まだ早いって、なんだこれ。あー、根っこか。すげえな、なんか防空壕かと思った一瞬。すげえ、汗かいてるし、しかもこれ多分虫のなんか死骸がなんかさっきついてたんだけど、もうね、道端歩いてもさ、うん、蚊みたいのがブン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 飛んでんだよ。はい、多分田舎特有だと思うんだけど、マジで鬱陶しいね。あ、この辺でまあチャリンコ乗ってる人は本当に偏僻だと感じますよ。もう本当に飛び交ってきてるから。あ、虫じゃなくてホタルだったらいいのにね。うん、ホタルだったら本当にね、インスタ映えするからさ、カメラで撮ってさ、それで
いいね数もらってお金をうまい具合に稼いだりっていうことはできるんだけど、これがいかんせんね、まあ、ただのね、なんか害虫だったりとかね、そういうやからどもだからね、いやー鬱陶しいね、まあ田舎特有のまあ現象だから致し方ないと思うんだけど、はい。しかもなんか線路沿いつうか、なんか新幹線沿いだよね、東北新幹線沿いにあるまあ屋敷跡、誰の屋敷かはちょっと全然よくわかんないけど、針ヶ谷市って誰やねん。神社かなこれ。これ神社ですね。神社アイルス。なんで、神社アイルって何なんだよ。俺酔っ払ってないからね。これでも、シラフの状態だから。はい、はい、神社に来ました。これがあれか、屋敷跡のところかな。一応あれか、お参りするか。せっかくね、ここまで来たんで、お参りしましょう。はい。一応この辺に置いてね。ちょっとカメラが安定するかわかんないけど。じゃあ、お参りします。あれ清めるところある？まあいいや、一応お願いします。はい、こんな感じでお参りして、五円玉ぶち込もうと思ったら10円玉ぐらいしかなかったんで、はい、ご縁がありますようにが良かったんだけど、というか清めるところない？一応ちょっと絵馬見ます。絵馬、どんな絵馬なのか。あれだね、受験の祈願だったりとか、就職のね。やつが書いてありますね。はい。じゃあ戻りまーす。戻ってちょっとね、あの道どんな感じなんだろうな。気になるな。ちょっと行ってみましょうか。どういうところかよくわかんないけど。一応行って、行ってみます。はい、普通になんだろうな、こういう未踏の場所に足を踏み入れるっていうのもね、ちょっと度胸が必要かなと思うんだけど、とりあえずね、一番ね懸念される点はね、蛇がいるかどうか。蛇がいたらちょっと気をつけないとね。でもこの辺はあれか、マムシとかで、ハブは沖縄だから、ハブはまずいないんだよ。だからマムシに注意しながら歩いていくんだけど、すごいな、こんな雑木林の中ね、ずっとひたすら歩くみたいな感じの。やっぱ北関東魅力的だわ。こういう雑木林とかもすごいね、幻想的で。ね。服部半蔵がいるんじゃないかぐらいさ、なんか忍者が結構潜んでそうなね、雰囲気もあるし。ね、るろうに剣心の日村剣心がこの辺で失踪 しながらね、なんか修行してるようなね、ちょっと絵が思い浮かびます。何言ってんだ俺。あ、でもあれだね、行動に出るね。
さっきトラック通ったから、とりあえずヘビに気をつけてね。メタルギアのスネークもね、多分潜んでいるんでね。うん。さっきからしょうもないことばっか言っててさ、何言ってんだろうね。あの、だいぶ開けてんね。あー、はいはい、そういう場所に出んのね。はいはいはい。おっぱい、はい。あ、今の聞かなかったことにしてください。うん。ちょっと何も言ってないんで。はい。いやー、なんかね、あれだな、花粉症の人とか、なおさらきついわ。うん。俺もね、ハウスダスト持ちだからさ、なんかね、くしゃみ出そうだわ。うん。もう誰かに噂されてるぐらいさ、なんかくしゃみが出るんだけど。噂してる？え、どういう噂？ねえ、あの、コメント欄で教えてください。はい。で、鳥居があります。鳥居くぐってどこ行くのか全然考えてません。どうしようかな、今日は。とりあえず、あれかな。パチンコ行こうかな。うん。パチンコ行って、居酒屋行って、バッティングセンター行って、ね。ボーリング行って、って感じで。行こっかな。何もすることないし。これあれだよね。新幹線の、あの、あれだよ。高架線だよ。うん。いやー、田舎だね。なかなかいいね。本当だったらね、この野木町はさ、ひまわり畑が、まあ、有名らしいんでね、8月上旬ぐらいになったら行こうかなって思うんですけど、今の時期ね、なんか行くところがね、見当たんないよね。まあ、11月過ぎてるから、紅葉とかね、まあ、見頃の季節だけど、まあ、確かに群馬とか栃木の山奥行ってもね、結構めんどくさかったりとか、やっぱりある程度ね、行くような記録ないとね、やっぱり難しいよね。うん。はあ、新幹線の音が轟いてます。はい。東北新幹線いつぶり以来乗ってないんだろうな。俺、東北新幹線最後に乗ったのね、高校1年ぐらいの時じゃない？そう、高校1年の時に、親とその仙台に行って、まあ、仙台でなんだろうな、なんかあるんで、その、母親が、なんか裁判の傍聴とかのなんかそういう関係で、ね、いろんな知り合いの方と、その会議しに行って、まあ、行ったことがあるみたいのを、そう。そう、親がね、やっぱりなんかそういう、裁判の傍聴とかが、まあ、趣味なんで、まあ、それに関連する話とかも僕はね、漫画読みながらね、聞いてましたね。うん、飽きるわ。高校1年生になんか裁判に関する話なんかついていけるわけがないだろう。うん、神々ろれつが回ってないっていうね、状態だけど、うん、高校1年生の15歳がさ、そんなシビアな話とかさ、わかるわけないじゃん。それ飽きるよ。なんか変なさ、なんか会議室みたいの借りてさ、会議室っつうかな、和室みたいなところ行ったんで、その仙台の。そこでなんか裁判関連の話されて。あの時退屈でしたね。まあ、仙台といえば、あの牛タンとかが有名だからね、そういう牛タン系のものを食べたりとかしてね、あの、満喫できたんだけど。あと、なんだっけ、松島だっけ、松島っていうね、確か島があったんだよ。でも、名前間違ったら申し訳ないけど。なんだこの池。え、釣りしていいかな？ダメだよね。不法侵入になっちゃうもんね。そう。東北新幹線最後に行った時が、高校1年の、まあ、仙台行った時のことだね。でも、なかなか、あれだよね。都会だよね。仙台も。
多分広島と肩並べるぐらい都会だと思うよ。しかもあれだもんね、伊達政宗さんのあのお膝元なんで、はい、また再び行ってみたいな仙台。女の子も可愛い子多いし、べっぴんさんも多いからね。うん、つうかこの池なんだ、あー汚いな、なんだろうこれ、下水道から排水されてんのかね、ちょっとよくわかんないけど、まあ、ということで今回は針ヶ谷市屋敷跡みたいなところを訪れて行ったんだけど、神社以外何もなかったっすね。うん、でも北関東魅力度ランキング最下位の方はさ、やっぱり致し方ないよね。うん、みんなからさ、何もない何もないって揶揄されてるわけだから、うん、僕もすごい気持ちわかるよ、北関東の。ただ僕もね、僕の出身地もあの魅力度ランキング最下位の方なんで、北関東って本当に肩並べるぐらいね魅力がないんですよ。だから僕とね北関東の皆さんであの同盟組んで、で北関東の魅力とかどんどん発信していくんでね、これからも応援の方よろしくお願いいたします。はい、だいぶこの田んぼで開けてる場所いいと思うよ。逆にこの真夏にこういう田園地帯歩きたいもんだって。でもカエルの鳴き声とかすごい轟いてると思うからね、その辺めちゃくちゃうるさいなとは思うんだけど、大丈夫かみんな、カエルの鳴き声でさ睡眠障害になってないかなって心配しちゃうよ、こういうところに住んでる方々は。でもこういう真夏でねえここ歩くってなかなか魅力あると思う。東京のベッドタウン育ちの俺にはね結構新鮮味があっていいなと思います。あれ前の動画で言ってることが矛盾してる？あ、俺？あ、そう、あの大宮の郊外差し扇ってところが結構なんか田園地帯広がってんだよ。だからごめん、ちょっとさっきの言葉撤回させて、やっぱり親近感湧くわ。すごい親近感が湧きます。はい、いやふるさとに帰ったような気持ちだね。ただいま。ほら、お帰りなさいって言ってるよ。はい、現状かな、俺の現状だ。ということで、まあこの先行っても特にね変わり映えのない風景だと思うので、この辺でまあ切り上げるかね、他になんか面白いスポットがあればまた追加で撮ると思うんで、はい、よろしく。じゃあ次回以降もまたね北関東の、まあ、魅力をね発信させるあの動画もお送りするので、はい、続編もお楽しみください。それじゃあグラシアス。いるわ、すげえ、めっちゃ可愛いわ。え、しかもさ見て、なんか尻尾になんかシマシマついてるよ。うわすげえ、インスタ映えめっちゃするわ。いや撮れるかな、すごい尻尾にシマシマついてるわ。え、タヌキじゃなくてアライグマ。ということで、ここはねね、ねど神社、ねど神社、なんて書いてあるのこれ、ね、ねど神社、ね渡り神社っていうところでしたね。はい、これさっき通ったところです。はい、さっき通った針ヶ谷市屋敷跡のこの神社です。はい、じゃあ来週もまた見てくださいね。
じゃんけんポン。はい、俺の勝ち。その程度。グーチョキパー、これ全部出せるチート技。勝ちまんこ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 。あ、間違えた。